市駅と京成本線の船橋駅ですね。でこの辺りアパートは5万6千円ぐらいから7万円と、まあ金額ですね。ここは京成線と JR が交わっているので、どっちを使うかですね。迷う。銀座に行くのはね、京成本線の方からちょっと乗り換えで行った方が早いっていうことになっちゃう。秋葉原行くんだったら、JR の総武線とか難しいとこですね。商店も多いですし、ご飯屋さんも多いんで、結構いいと思いますけどね。東武もあるし、なんかいろいろあるんで、いいと思いますね。今日はちょっと JR で帰ろうと思ったんですけど、ちょっと銀座に行こうかと思うんで、京成線の方が早いです。